ば、おそらくみんなの方が隣のビルから、あの変なあの葉っぱの打ち輪を使ってこううまく風に乗って乗ったりとか、鍵フックで上手に入ったりとかして、あのキャビネット開けてデレレレデレレレデレ上に掲げてる可能性あるじゃんかよ。ドライフォースですよ、ドライフォース、俺のドライフォースが、ちょっと色の濃いめのドライフォースを置く。やばい、拒否コークで、この後何の、でも行ったらね、ダメだ、行ったらもうこの時点で清掃の人が何とかしてやるってことを祈るしかないよね。清掃の人がもうすでに何とかしてない限りは、あのトライホースはガノンドロフ様のものになっちゃうよ。俺のケツから出たガノンドロフがあそこに封じ込められてるのに、やばいなぁ。武装軍しかも今日原稿締め切らんねえなぁ。うまいことなんとかなんねえかな。だから普通ないこと知られてもいいから銀行に書いちゃえばいいんだ。銀行にエディさんが向こうを漏らしていく、それをこう書いちゃえば、エディさんにあと600円ぐらい使わせていく。まあ別にほら顔が割れてる立場じゃないんだからみたいなことで言ってやっとけば大丈夫でしょ。いやエディさんの場合ほらイラストの結末を持ち歩くしない限りは漏らしてないことになりますからみたいなことで、もうそれしかない。もうそれからどうなるにも行くしかない。画面のところにさ、こう松坂とか上原
何かやり返さなきゃいけない時間にもなっちゃって、パチョレーゼで話してくる。しょうがないから俺これ絶対使わないと思うけど、顔をずっと前まで出してこうずっと上やられてやるのを作っちゃったら、なんかなんかメガネ取って窓から捨てるかしらもうないの、選択肢が。だから俺ナークールってキャラじゃないから、これ使わないと思うけどっつってメガネ取って、外で向かってこれやろうって言って、あんまりも使われてないんで、そのビデオは。そのメガネが未だに椅子にある。で俺それ使わないって意識があったら、その凝ったところの目印みたいなものをすっごいよく見てる。ここに言うところがまたみんなほら作っ
ったデータを持ち寄ってさ、単にコンピューターにオートプレイさせるだけなんだから、別にパワープロ応援したところになんてことないんだけどね。応援するね。でジンクス担ぐね。たまたま山崎を蹴った時に自分のチームは逆転勝ちがするとき続けるね。やっぱりね、ずっとそうなってくるね。ところでですね、やっぱ大事なのは応援なんですよ。こういったデジタルのゲームの世界ですから、もう応援したおかげで、変な話、あんだけ実力差があるブンブン丸チームにあそこまで詰め寄ってるわけですから、応援は大事なんですよ。さあね、僕も団長ですからね、よく言うじゃないですか、伝説の、ね、応援団っていうのは、上がらずの団旗を上げて、その団旗に雷が落ちて、その時点で感電死していたのに試合が終わるまで倒れなかったっていう、うんこ漏らすから普通ですよ。てか漏らしてるでしょ絶対。だったら漏らしてないわけがないわけでしょ絶対に。みんなそういうのやってることが、むしろあいつはすげえっていうことで全肯定ができました。さあそれではですね、今回も応援してほしいって皆さんですね、いろいろ声を上げてますんで、まず一人目はですね、栃木県ラジオネーム、カズモンさんです。おっす団長、おーす。自分はこち亀が大好きなんですが、最近のこち亀は見たこともない美少女キャラが出ていない。中川巡査がコミカルなキャラになっていたり、玲子巡査がどんどん巨乳になったりしています。自分は昔のようなこち亀に戻ってほしいので、秋元先生を応援してください。できない、金持ちが応援したい。350m 先左方向です。すごいお金を持っている間違いない。こち亀って何だろう、まあ俺最近のこち亀あんま言うなよ、もう100巻、160巻とかもそのじゃあ3000巻以内ですか、多分ね3000巻以内だと思いますけど、なってるんでしょう。間もなく左方向です。俺が読んでたのは60巻ぐらいまでかな。ジャンプ自体をあんま読まなくなっちゃったんで、こち亀がメインっていうジャンプって変じゃん。それこち亀を批判するんじゃなくて、こち亀のアクタっていうジャンプが面白かったんだけど、ああなんか全部読んだなと思ったら、こち亀あんじゃんっていう感じだったんだけど、こち亀メインのジャンプはもう見なくて、今頭なんか誰が言ったのまたなんか面白いんだけど、こっちとってね、またね。だからまあ僕はこの時間帯は100円ショップのものを見ますよ、ジャンプよりは絶対にね。本当にそのあたり。さあ、続いてですけれども、続いてはですね、本名 OK、森川健。おっす、団長、イエス。おっす、僕の住んでいるここ新潟県新潟市にある、古町五番町商店街は村おこしの一環として、最近商店街に水島新人漫画ストリートという愛称を付け、ドカベンやトノマなどの水島キャラの銅像を7体設置しました。ところがです、除幕式を したばかりだというのに、すでに数度にわたりある銅像ばかりが破壊されるという被害を、受けております。それはいわきの銅像が加えている葉っぱの部分です。確かにここだけはどうしてももろくなってしまい、心ない人に変わりやすいのですが、なんとなく壊されるには商店街の人もたまったもんではありません。そこで壊されるたびに、おそらく葉っぱの先を取り付けに来てくださっている水島慎太郎さんを応援してください。違うと思うから、他の違いのところは応援できないし、あとは北書店も応援できない。左方向です。ペンネームさらく、おっす団長、おっす。やっぱり普通にいろいろ迷ったけど、数ヶ月前父が夢のマイホームなるものを購入しましたが、住んでみてびっくりです。なんとビー玉が何もしないで転がったり、急にドアが開かなくなったり、いつの頃からか壁にはどす黒い得体の知れないシミが現れ、数日前には白っぽいキノコが栽培できるようになりました。まあびっくりハウスとしての価値は高いと思われますが、昨日、泣き疲れ8、父が突然リストラ宣告をされ無職になってしまいました。30年ローンを組んでいたらしく、現在父は明日のジョーの補正面倒戦が終わった後がごとく真っ白になって、マイホームというリングの上で燃え尽きようとしています。明日のジョーはどこ、高打者。でも団長の応援でマイホームを立ち直らせることができますから、立ち直らせたからね、欠陥住宅なんだから応援でなんとかなるんですよ。逆にね、リフォーム業者がもらってるような傷あるんですよ。縁の下のなんかこう湿気が多いからっつって、意味もないような扇風機を何台も買わされているおばあちゃんの記念をテレビで見ましたから、こんな意識がテレビなんですからね。
かることをもうたくさんで、そんなねリフォームなんてしなくても、応援で全然問題なく進めるんです。心して聞いてください。応援からです。そういう時は、あ、アツシ今探してるなっていう。